モッチー先生っていうワンピースの考察者の方に会いに来てます。ワンピースっていう一番人気の漫画ですね、日本での漫画の考察界でも群を抜いて人気の方がいるんですよ。その方はモッチー先生って言うんですけど、素性が全くわからないって。いや本当に謎なんですよね、うん、本当に謎なんですけど、めちゃくちゃ面白い考察動画を上げるんですよ。 YouTuber の間でもすごい話題になって、ラファさんとか、まあ、それこそ相馬さんとか、うん、他にもなんかいろんな YouTuber の方が名前挙げて見てるっていうぐらい、ワンピース好きならほぼほぼとか見るんじゃないかってぐらい面白い動画上げてるんですよ、うん、知らない人にこう凄さを伝えるとすると、僕あのメンバーでカルビって言うじゃないですか、はい、それと俺もち先生言うまでワンピースそんなハマってなかったんですよ、はい、でしかもそんなみたいな感じなんですけど、はい、見始めてからワンピースまた見始めましたからね。それもモッチー先生きっかけで、考察がすごすぎて、考察が面白すぎて追いかけるようになったんですよ、ワンピースを。だから実際本当にモッチー先生の考察めちゃくちゃ見やすくて面白い。確かにそうですよね、なんかワクワクさせられる。そうですそうです、だから本当にアチーでございます。アチーでございます本当にね、モッチー先生の口癖なんですけど、アチーでございますって言うんですよ毎回言うんですよ。で毎回言います、うん、あとあの僕が絶対今日聞きたいのは、はい、ネクスっていうはいはいはい、ワンピース大好きモチーネクス、まあ、声がめちゃくちゃいいんですよ、ね、いやあの生ネクストどうしても来て今日は、うん、あれ撮ってる見たいな、あれ撮ったとこあれ見たいな、目の前で見たいですよね、あれ撮ってるとこね、あのあれライブ配信でどこで撮ってるかとかもさ、はい、でも謎なんですよ。であんだけのこの考察の情報、うん、どうまとめてんのか、いや確かに、あとどれぐらいワンピース読み込んでるのか、それ気になります。マジでこんなとこ誰が気づくってとこまで知ってるんですよ。確かに、おかしいんですよ本当に、深掘りの仕方がね、そう、うん、ありえないレベルでワンピースの方知ってるんですよ、うん、でさらにそう予測して、で俺気になるのがこの考察者でどれが稼いでるのか、単純にこう YouTuber っていうジャンルのさらに先の考察者っていう職業なんですよ。確かに確かに、職業も本当は違うことやってるのかもしれないですけど、もうそこら辺も謎なんですよ、まあ、マジで分からないこと多すぎる、うん、そんなモッチー先生を今日は真ん中にしていこうとワクワクしております。モッチー先生でこれちょっとあの話また脱線したんですけど、うん、後発組なんですよね。あ、そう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 、あ、そうなんや。そう、考察界の中ではそんなにその最初にいなかったんですか。確かに、後から来たんですよ。いや、そうそうそう、黒船ですか、そうそうそう、水星のことから、もう棒抜きみたいな。俺は最初ラファさんから聞きました。あ、だから言っとったのラファさん。で俺もちょっとその見た目はちょっとラファさん似てるじゃないですか、うん、だから俺ワンチャンラファさんファン説もあるんですよ。確かにラファさんは、なるほど、知ってるか分かんないですけどモンスタージョン TV にどっちか一瞬もパッと見る今日ジョンさん OK 今日ジョンさん切り込む、ジョンさんもジョンさん別にワンピースの考察者で、いやいやもうパイオニアだけど、ジョンさんウルージワンピースのウルージ似てるっていう、インガサラシね、インガサラシ、いやでもジョンさんはまあめちゃめちゃ炎上してて、だから俺そこも聞きたいですよね。確かに、ね、ジョンさんがめっちゃ炎上してたんですよ、はい、正直腫れ物扱いされたんですよ、はい、考察者の中、はい、そこでライブでみんなコラボ祭りでジョンさん呼んでるんですよ。そう、俺もそう、でもうすごいことなんですよ。そう、だから結構尖ってるんですよ。尖ってるし、しかもやっぱいい人だと思う。いや絶対そう、でも救ってましたからね。でジョンさんもそれを知らずもう「いじゃあってごめん」って言ってワンピース考察してたんです、ジョンさんね、はい、めっちゃしてたんですけど、なんか途中で彼女ができたかなんかで、その彼女を出すようになったんですよ、はいはい、でワンピース考察とかちょっとおろそかだったんですよ。おろそかった、ファンがめっちゃ離れちゃったんですよ。そうそうそう、でもそれでもなんかこう尖ってジョンさん、ジョンさんはもう関係ないんだ、俺やりたいことやるんだっつって、うん、最初からどんどん落ちていったんですよ、そんな状態でもうオワコン化してジョンさんを生放送に上げたの、モッチー先生。そうそうそう、はい、でそのごめんですごめんで、それでもうモッチー先生はだからもうジョンさんは今の話聞くとただのオワコンじゃなくても、なんだろう、フィギュアをアナルに入れるとかしてるんですよ。絶対もう冒涜してるんですよ、ワンピースを、はい、っていうのでもうワンピースファンからお前何してんだよと、お前好きなんじゃねえのかっつって、でもやっぱジョンさんはパイオニアだから、はい、俺らがいるのはジョンさんのおかげですみたいな感じでモッチー先生がもうここでもう何とか復活させてくださいっつったら、もうウソっぽのパロってごめんでこの辺見た瞬間、いやこいつやっぱ頭おかしいんじゃない。全部俺ジョンさん会ったことあるんですよ。ああ嘘、いや、あるある、なんでなんでなんか、ね、イベントだったっけ、なんかイベントがなんかね、めっちゃ昔して、なんかしてくれた、それが 3,4 年ぐらい前に、おかしい、なんかで会いましたね、4年前かな、バズる時かな、喋りやっぱ上手いっすよね。あ、上手いっすよね、本当に前です、本当に前に会ったんだ、本当は会ってます。だから会ってますよ、本当にいじっても大丈夫なんです、ジョンさん。あ、でもどうする、もしかしたらモッチー先生のところにジョンさん一緒にいたらどうする、影武者みたいな感じ、ズニー者みたいな、双子説みたいな、あ、そうだ、ありがとうございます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 、マジで出ましたよ、出ましたよ、いろんな人ありがとうございます、
ただ熱いだけ。すごい、まさかのね、モチ先生の方からちょっと登場してもらえると。